アニアセヨ、ハグルノートの加藤です。昨日厚生労働省から発表がありまして、日本で受けた PCR 検査の結果、検査証明書をですね、日本に帰ってくる時も証明書として使えるよという情報が流れてきましたので、今回皆さんにご紹介したいと思います。厚生労働省の発表というか質問に答える形の発表になってるんですけど、日本から外国へ短期渡航する場合、日本出国前に日本で取得した検査証明書は外国から日本へ帰国する際、出国前72時間以内を満たしていれば有効となりますかという質問に対して、日本から外国へ短期渡航するものが日本出国前に日本で取得した検査証明書については、外国を出国する前72時間以内に取得、検体採取したものである場合には日本への帰国再入国にあたって有効な検査証明書として取り扱いますということです。なるほど。ということは、こちらを読む限り、日本から出国前、韓国に行く前に受けた PCR 検査結果を韓国から日本に帰るときに使えるよっていうことなんです。まあでも正直ね、このルールができたからといって変わらないんですよね。結局韓国に入国したら1日以内の PCR 検査は必須ですので、短期旅行に行く方でしたら韓国で併用することももともとできていたので、まあやることは正直変わらないですね。なので今回このニュースが出て、まあ短期行けるようになるっていう方もいらっしゃるかもしれないんですけど、まあもともと韓国に入国したら絶対に PCR 検査を受けないといけないので、でその証明書を韓国から日本に帰るときには利用できてたので、まあ変わらないです。はい。でこれは前から言われてたことなんですけど、ちょっと前までは日本様式の陰性証明書が必要だったんですけど、今は検査証明書へ記載すべき内容が含まれていれば陰性証明書じゃなくてもいいんですよ。検査証明書という形で日本に提出することができるので、でその内容がこちらですね。氏名、生年月日、採取検体、検採法、結果、検体採取日時、検査証明書交付年月日、あと医療機関名、こちらの内容がしっかりと記載されていれば陰性証明書という形で、取得しなくても利用できるということですね。僕は7月に韓国に入国して、入国の時に受けた PCR 検査の結果がこちらの証明書なんですけど、こちら陰性証明書という形ではないんですけど、まあなんて言えばいいのかな、結果証明書なんですけど、こちらも利用可能ということです。この内容が全て含まれているので。ただ厚生労働省のサイトにも書いてあったんですけど、ちょっと様式が様々になってしまって混乱をきたす可能性があるので、チェックしておいてくださいって、マーカーペンでここはここの結果だよっていうのをね、分かりやすくしておいてくださいっていうことを言われてますね。確かにいろんな様式でね、病院ごとにも結果を出されると確認する方も大変ですからね。そしてこの紙じゃないとダメですかっていう質問もよくいただくんですけど、紙じゃなくても電子証明書でも問題ないそうです。ただ電子証明書でちゃんとしっかりこの内容が分かるようにちゃんとなっているかという確認は必要です。じゃないと受け取ってもらえない可能性もあるので、こちらの内容がしっかりと記載されてるかご自身でご確認のほどよろしくお願いいたします。という形で、正直韓国旅行に関してはやることは変わってはないんですけど、日本で受けた PCR 検査結果が72時間以内であれば利用できるという情報でした。こうやってね、今回は日本のルールが少し変わりましたけど、韓国のルールも日々変わったりしてるので、もう情報を追うのが大変ですよね。本当に大変。ただこういった形で随時新しい情報が入ったら紹介してまいりたいと思っておりますので、よかったと思ったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあね。